ピンクだよ。こっち、あっちこっち、あっちこっち、あっちこっち。はい、今日は違った。41。今の何？しまった。今の63までいってんじゃん。これは何だろう。1番終わってるから次2番。じゃあ読んでみてこれ。2番。ほのかさんが表を出した回数と同じ数だけ丸を書きました。他の3人について表を出した回数と同じ数だけ丸を書きましょう。そう。これ覚えてる？どういうやつだったか。これ読んでみ。4人でコインをしました。2回20回投げて表が出ると三角裏でが出ると表しました。問いに答えましょう。そうでこの4人覚えてる？どれが男の子？どれ？これとこれ？ほのかって男の子女の子どっち？男の子。本当に？女の子。サトシは？サトシは男の子。これ誰が書いたの？これが女の子。これが男の子。カオルが。カオルはね、男でも女でもカオルっていう人いるから。どっちかわかんない。フミヤは？フミヤはね、女の子。フミヤは男の子。男の子2人いるんじゃん。じゃあこれがさ女の子じゃない？じゃあこれほのか1回目表か裏かどっちかわかる？これバツって書いてあるけど。表バツって表だったっけ？あれこう書いてある。表が出ると三角、裏が出るとバツ。裏？裏だね。じゃあサトシの1回目って何これ？1回目は裏。表。三角だから表でしょ。じゃあフミヤの1回目って6回目だよ。6回目これみんな何になってる？これ三角って何？三角ほら見て、さ全部さ三角がさ合うようにさこうやってやるんだよ。全員これ何が出たの？三角ってことは表と裏どっち？裏これ全部出てさ表になった。そう表三角だ。じゃあこれどういうことかわかる？丸を書きました。ほのかさん。これ何の数がわかるか？全部で何個あるか数えてみてこれ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11。そう、11でしょここで。誰が書いたんだっけ？1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11。まあこっちに続けとくか。12、13、14までいっとくか。じゃあほのかさんが表を出した回数と同じ数だけ丸を書きました。ほのかさんが表を出した回数だとこれ丸だから11回表になってる。じゃあほのかさんのこれ確かめるためにほのかさんの表の回数数えてみてこれ全部。表って三角とバツどっちだっけ？三角。そう。じゃあ三角の回数数えてみてほのか。みんな。1、2、3、4、5、6。あとは7、8、9、10、11。お、何回出てた表。お、じゃあちゃんと11で合ってるね。じゃあ
じゃあ次サトシでやってみて。サトシサトシのここサトシでしょ。サトシの三角の個数全部でいくつこれ。 12345678910111213。そうだね。じゃあサトシは13、ほのかは11。じゃあ13個丸書いちゃうか、ここに13まで丸書いて、これ同じよ。じゃあ、けーい。うん。みんなも誰が勝ったから人は。またわかんない教えてね。5、6、うん。お父7、さん、はい。赤いトマト折り紙で書いてくるから、うん。じゃあ鉛筆10したくれ。12、うん。 13。はい、オッケー13。じゃあ次フミヤのやるか。フミヤは何回でした思ってる。フミヤこれ。うん、2、いけ。大丈夫？マスクとき大丈夫これ。そうだった？はやぶさとはやぶさいいよ。うん、数えてみて。1、2、3、4、5、6、7、小町もあるんだ。8、9。結構そうだね。9。少じゃあな。じゃあフミヤ少ないけど9書いて。分かんなくなっちゃうからここに揃えてよちゃんと。これ3の場所になっちゃってるからこの2のところにもう1個書きな。はい。4。アンパンマン列車が書いています。7。オッケ8。じゃあ9ここだよ。ずれちゃってんじゃん。まあいいや。もう9は。じゃあ9これね。これ9。じゃあ10のとこ書いて。これ10丸書いて。ああ、9で終わりか。じゃあ9で全部だね。ふみや。カオルか。じゃあ次、カオル何回出してる思ってる。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。10個。そうだね。10回。じゃあ10個書いて。綺麗に書いてよ、ちゃんとこの下にちゃんと合うように。ちゃんとこのライン合わせてよ、このライン合わせてよ。あ、違う、6ここでしょ。1、2、3、4、5、6。これじゃあちょっとなくしとくか。変な場所に書いちゃったから。これが5ね、じゃあ。これちゃんと書いて、これ。6、はい。ちょっと7、もっとこっちでしょ。ここ7、ここでしょ。これなし。はい。ちゃんとこの見て書いてよ。7、うん。8、うん。 9。またどんどんこっち寄っちゃってんじ9。ゃん。うん。10だね。オッケー。いや、どれが一番多いんだろう。これかな。オッケー。誰が一番多い？誰？名前で言ってみて。サトシそう。サトシ何回出してる！13回。そう。お、次の問題なんて書いてあるこれ。サトシさんは表を何回出しましたか？うん。何回だ13回？そう。13回って書いてある。13回。うん。1回。じゃあ次4番なんて書いてある？裏がうん。出した回数が一番多いのは誰ですか？ああ。サトシじゃん。違う、裏の回数が表じゃなくて裏だよ。で、別に裏の回数だから裏って×のあれでしょ。×でしょ。別に×の回数こうやって数えてもいいんだけど、もっと早い方法があるよ。全部で20回投げたから20から表の数引けば裏の数になる。わかる？まあわかんない。わかんない。全然わかんない。全然わかんない。じゃあ一回
じゃあほのかの×の数数えてみ。裏の数。ほのかほのかの裏の数いくつ？×。123444個。ここはここ123456789全部で9個。全部で9、1、2、3、4、5、6、7、8、9。そうだね。裏は9か、9個。これ全部で20回かけたから、これ11足す9っていくつ？ 11足す9、20。そうだね。全部で20回かけたからね。ってことは、これ裏の数でしょ、ここ。サトシだったらこれ裏の数いくらになるか分かる？13といくつ足したら20回になる？いや、13足す。13足して何、13足す、これ。四角は20。で、これね、簡単にやりたいなら、これをね、変形させると、20-13は四角ってなる。これ四角いくつだ？ 20-13 って。いや、あれ持ってく。あれ持ってくる？はい。そう。やってみ、それで。はい。13足す四角は20。20できるんだ。はい、書いてあった。じゃあ普通に20-13やってみたら。20-13。まず20用意して。これ20でしょ。じゃあここから13個取ってみ。13個。はい、残りいくつ？ 1、2、3、4、5、6、7。そうだね。じゃあここいくつ？裏の数。7。そう、7。13足す7が？そう、13足す7はちゃんと20になるでしょ。そういうことね。じゃあ次、フミヤは裏の回数何回？フミヤ。これまず表の回数9回でしょ。じゃあ20引くいくつすればいい？20。まず 20用意して。表の回数っていくつ？20引く。これ。20引くね。20からいくつ引けばいいのこれ。20引く。20から表の回数引けば裏の回数になるよ。はい、9引いた。残りいくつ？ 11個。そうだね。じゃあこれいくつ？ 11個。そう、11。はい、じゃあ最後、カオルやってみて、カオル。カオルは表何回出した？ 10回。そう。じゃあ、どうすればいい？そう。じゃあ問題これ何て書いてある？もう一回読んでみて。裏全部？全部で1+7+11+10。違う。もうちょっと読んで。一番多い裏が一番多いどれですかって言って。誰って書いてるでしょ。これ名前答えないといけないの。誰？名前。だから誰？ふみや。そう。じゃあ誰ですかって書いてるから名前書いてこれ。ふみや。や。はい、オッケー。ふみや。
じゃあ最後5番なんて書いてあるかな。表が出した回数が一番多い人と一番少ない人では何回違いますか？表ね、まず表。19回と10回表が出た回数が一番多い。7回と10回。7ってどこに書いてある？これ表の数。あ、こっち。こっち裏の数じゃん、これ。表の数。こっちは10回と、10回と11回。 10回と11回。この人あ、10回と13回。本当に一番少ない人って10回？ 10回と9回。じゃあまず11回と9回。じゃあまず表が出た回数が一番多い人って誰？じゃあ一番多い人。これ、サトシ。多い人がサトシでしょ？サトシ。じゃあ一番少ない、ちょっと刺さないでお父さんの顔。これフミヤ。そう、フミヤ。で、それぞれ何回出してる？サトシ何回？サトシは13回。13回。フミヤは9回。はい。で、これなんて書いてある？最後。何回違いますかってどういうことかわかる？これ3回、4回違う。そうだね。どういう計算した？だから。何から何引いたの？4が出たってこと。何から何引いて4になったの？9から9からね、9から9からね、4引いたらさっき数4って答えれたじゃん。どうやったの計算？ここにしかだってここの数使えばいいんだよ。これしか数字ないのだから。こうやってさ、これでしょまず。でさ、そこからさ、これを引いてね、4で出した。で何引く何？何引く何が 4？ 13引く9。そう。13引く9が4でしょ？じゃあ何回違いますかっていうから4回。回。よいしょ。どうする？終わり。こっちの国語やんない？やんない。やんない？バックル。63がいい。13がいい？次64がある。なんかすごいな。じゃあ65やる。65先やる？はい。じゃあこれなんて書いてある？時計を読みましょう。そう。これ何時？3時。そうだね。じゃあ3時で合ってるけど、3時何分これ？3時12分。これね、長い針が12あるときは0分。3時0分。だから3時0分って書いて。書き方わかる？3時、お手本書こうか。3時0、ちょっと分、こうやって書いて。はい。
こっちから書かないと書けなくなっちゃうよ。うん。なんで逆に書くの？じこれ見てる？ちゃんと。わかんない。これと同じように書けばいいの。こっちから。もう終わりにしたいな。どうしようかな。どうしようかな。どうする？わかんないよ。わかんない？じゃあとりあえずこれと同じように書いてみよう。こう？うん。こうでしょ。そういうことそう。こう？あ、どうしようかな。消しゴム？消しゴム。ここから入れよう。はい。はい、ありがとう。ママミや。次これ。うん。ちゃんとこっちから書いてよ。書けない。これしかスペースないんだから。書け三逆じゃない。ここにお手本書いてあるんだよ。3時うん。グラフ。ここにお手本書いてあるのに、その通りに書けばいいじゃん。なんでこっちが？こっちが問題だよ。うん。何分？そう、0分。うん。分。ふがむずい。うん。難しいよ、歩は。やだよ、カタカナで書きたいよ。うんって書いて、うんって。最後、うん。お父さんの顔に刺さないで、鉛筆で。書いてる。これもう一回薄いからじゃあ濃くして上から書いてはい OK もう終わりがいいや。じゃあこれだけやろじゃあこれだけにしてよ。う。うんこれ何時何分10時0分。おすごいじゃんすぐ分かったじゃんじゃあ書いてだってこれさ、うんここにあるでしょ。うんそうそう12に針行くと0分。そう10時0分って書いてここに10 0 0うん分。うんうんはい正解もう終わりがいい。終わりにする、これやんないだってこれ面白そうじゃんこれ次長い針が6のとかあるけど6のとかあったら何分か分かる？いや6のところあったらね、あれ持ってくるか。はいはいはいこれ時計のやつ、そうそれで音出して確認してみ針の位置合わせてタンタンタンはいよいしょタン。やります。はいこれはね、こうでしょ。まず何これで時間押せば何分って言ってくれるでしょここに合わせて長い針やった。7時55分。
授業どこ行ってた？これ書いてあるね、ここに数字。 30分？そうだね。でこれ6だから30分なんだけど、じゃあこれ何時か分かる？何時30分これ。2時30分。そう、よく分かったじゃん。2と3の間になるときは2時30分。じゃあ書いて。2時30分。 2時？2時か。そう、2時30分。だから2時30分だったらあと30分したら3時のおやつの時間。2時30分。はい。これ1時だね。1と2の間だから1時30分でこれ、こうしてみ。アンパンマン。あれ、あ、これか。アンパンマン何時っていうか押してみこれ。ほら、1時。2時30分にしてみこれ。どんぐらい？押してみ。何時頃？1時だね。もっとこっちに回さないと。はい。そこで何時？まだこうちょうど合わせないとこの赤いとこに。よっしゃ！30。3時だからおやつの時間だね。じゃあ3時より30分前は何時？それ何時だ今？4時だね。4時。2回。これ何時？押す前に答えてみて。5時だね。5時。あ、じゃあお父さんに問題出して。じゃあ何時でしょう？これ何時でしょう？何時だと思う？数これ。6時。お、正解。じゃあ次の問題出してみて。なんだろう。これ何時だと思う？これ。6時50分。そうだ。5時50分だね。これなんで5時になるかわかる？これまだ6時になってないからだよ。この針がここまで来ないと6時にならないです。だからまだ6時になる前だから5時50分。ここまで。じゃあ次の問題出してみて。これ何時？何時だと思う？これ。0時？あ、9時。9時？これ長い針だよ、こっち。短い針こっちだよ。短い。12時45分。お、45分は合ってる。じゃあ答え見て。あら、11時だね。なんで11時かわかる？これ。これまだここまで来たら12時だけど、まだこれここまで来てないからまだ11時ってこと。だから針がここまで来たら12時。窓にある赤いバッグの方に入れな。窓にあるでしょ。じゃあ次の問題。お、次12時になったね。ここ過ぎたから12時の5分。そう。この長い針がその12過ぎないと時間にならないから。で次は次の問題は。12。これ5ずつ増えてるの分かる？ちょっとずれてるね。赤いとことずれてる。そう。これ5ずつ増えてるから、51が5、52、10、53、15、54、20、55、25、56、30、57、35、58、10、56、45。
見てみこの段。この小1が5が5、5に15、35、5、4、20、5、5、25、5、6、35、4、35、50、5、9、45。そう。これ 5×10 は50。5が10個で50。5が11個で55。これはこれ。うん1時って書いてある。うん。1時だね。短い針1に来てるから。これあれだよ。さっきのね、ちょっとやっていいお父さん問題。お、11時30分だね。じゃあ12時30分作れる？ 1時に針合わせてね。1時。で、時間ボタンを押す。お、よっしゃ。結構。追いつき。10時。10時。うん。お。正解。うん、正解。すごいじゃん。あら、11時5分になった。あーちゃん片付け終わったよ。そういうこと偉いじゃん、あーちゃん。でも疲れちゃった。ティッシュで鼻水拭いたら、あーちゃん。ティッシュここあるから。でもお茶飲んでから。うん。すごい。よっしゃ。でティッシュここにあるから鼻水拭いたら下にあるから。5時？これ、はい、はい、どうぞ。ちゃんとこういう箱に捨ててね。うん、そうそう、ちゃんと拭いてね。うん。出ない。ちゃんとゴシゴシ拭いて。うん、オッケーオッケー、いいよ。よっしゃ。そうそう、拭いて。終わった。また？じゃあこっちやってみるか。これ何時何分かわかる？2時30お、分。正解。じゃあ書いて。2時30分。うん。2が反対。なんで？これ見て。ここでやるもん。うん？もうここでやる。あ、じゃあこっち向きにする？はい。はい。2がこっちに書いてみじゃあ。ここに2って。2。1ってかけた。2ってだってこれだよ。これ2。これなんでお父さんのペン持ってんの？これ2が反対になってるの分かる？これ。こっちのお手本と見比べてみ。本当？違うでしょ。これ。これ。分かった。うん。あれ？違うの。違うでしょ？なんだ違くねえじゃん。違くないじゃん。違くないじゃん。じゃあもう一回書きな、ここに書いてみ、2って。ほらほら、違くないじゃん。違くない？じゃあ書いてみ。鉛筆どこ行ったの？じゃあ僕も終わりがいい。じゃあこれだけ書いたら終わるか。
これ2ってもう一回書いてみるから、ちゃんとこれ見ながら。消したい。消すじゃあ消していいよ。はい、なんで僕は消せないの消すよ、じゃあ。はい。うん。はい。はい、じゃあ書いてみて。はい。一回屋上階です。ちゃんとこれ見ながら書いて。ね、これ。なんだ9。 9？ これ9時？うん。本当に？うん。あれバックル買えなくなっちゃうけどいいの？あれあるるるる。どうする？ふふへへは。何時これ？何時何分って言ってたさっきから。9時30分。本当に9時？うん。あれ9時30分だと罰になっちゃうからバックル買えなくなっちゃうけどいい？やだ。どうする2時30分。お、ちゃんと丸つけたね。 9時がダメだ。うん、そうだね。そうそうそう。もらえるね。ちゃんとこれ見ながら書いてよ、これ。はい。じゃあ今日は終わるか、これで。もう65までいったー。 64はやってないけどね。あ、これも回ってないけどね。終わりにする？もっとやってもいいけど。どうする？この問題やってもいいよ、先に。